今日何時？3月12日、今日はね、すごいハッピーな、まあ、ハッピーやね。なんか毎日ね、もうしんどいことやったり、辛いことがあるかもしれんけど、今日はね、すごいハッピーなニュースが1個ね、飛び込んできた。まずですね、チームメイトの宮本さんが、なんと200のブレで、自分の区分で、世界記録を出しました。やばすぎやろ。世界新。2分58秒、55区分です。すごすぎやろ。でね、今日はそのハッピーなまんま、そのまま昔の教え子が、今ちょうどその福岡に来てて、まあ、ちょっとお祝い、久々の再会を兼ねてラーメン食いって、で、その罪悪感から俺はもうすぐジムに行って、まあ、その前にね、ちょっとね、俺欲しかったもん、最近なかなか買い物してなかったけど、欲しかったもん、やっと買いました。はい。新日本プロテインです。本当はね、あ、てかね、その実はね、北九州に G ストアがあるね、闘魂ショップが。で、それはそのあるあるシティ、本当はね、福岡のジークスにあったんやけど、なぜか北九州の、アニメの聖地あるあるシティにその一角があって、そこね、結構行きにくいよね。ちゅうのも、本当にアニメオタクの人が結構おってさ、カードゲームとかそういう、あとこう、アニメ系フィギュアの人、コスプレの人もおるし、俺行きにくいよね、なんかすごい。でもたまに俺行くわけ。やっぱチェックしたいし、アイテムとかね。で、ちょっとずっと欲しかった、この新日本プロテインがあったけどね、ちょっと、今日はこれで乾杯したいと思います。で、これを買って、やっぱそのまま家に帰って飲むとさ、ダメだって。俺も健康診断もフルに引っかかったけど、もう腎臓も肝臓もなんか全部悪いんよね。で、本当はプロテインなんか飲んじゃいけんのやけど、今日はちょっと特別です。で、もうそのラーメンも食ったし、階段もしたし、まあでも筋トレしたけどさ、たまに今日はいいやろ、久々ね。はい。匂いくっさ、なんか魚系の匂いするね。サバの匂いする。で、もうタンパク質が20。ちょっと俺エネルギーとか脂質とか炭水化物とかそういうのはあんま分からんんだけど、まあ20あったらきっと効果があるくらいだろうね。今日はね、まだ本当復帰したばっかりやけど、スクワット90を8回3セット。もうこれでもう汗だくよね。で、その後、ベンチ90を、本当はね、1回、2回、3回したかったんだけど、1回やって成功、2回やって成功、3回目、潰れました。1回しかできなかった。けど、この全力を挑めたことが、なんか俺は誇りに思ってるし、まあいいんじゃない。うん。さあ、これでね、俺もちょっと棚橋宏みたいに、IWGP もヘビー級チャンピオンになれんかもしれんけど、インターコンチネンタルチャンピオンとかさ、まあ岡田和志からタッグ組んだとか、なんか話題性で俺は生き残りたいね。うん。太陽の、あれ、棚橋のニックネームなんだっけ、太陽の子、まあ、エースか。はい。もちろんやけど、そういう時は新日本プロレスアパレルで乾杯します。ちょっとね、そうな、国産やけんかね。バニラ味だけど匂いはちょっとあんまり良くない、うん、やっぱりそのアメリカ US モデルの方がプロテインはなんか匂いもすごいいいね。味も好きやし、国
産で美味しいのはザバスくらいだね。宮本さん、ありがとうございます。はい、ファーストインプレッションね、美味しいけどね、全然ダマが崩れてない。これあのステンレスのさ、あれも入れてるけど、全然溶けてない。あーでも染みだ、実際ダマがある方がちょっと美味しかったりするしね。また腎臓、肝臓が悪くなるかもしれんけど、うん、俺は別にもう明日なんか見てないし、うん、今、やっぱやった後はね、エネルギー、スパイスを入れて、このフィジカル能力を向上させない。はい、というわけで、ね、いよいよ、来週復帰戦です。熊本です。熊本のアクアドームか。これにはね、今回6名か7名で、本当初の大御所帯で熊本に乗り込みます。でもちろんリレーもフルエントリーやし、1人2種目エントリーしてるし、今回から秘密兵器の、選手もいっぱいあるしね。またこれはちょっとね、エントリーを見たんやけど、まあ俺の密かな野望、はい、マスターチームトライアンフね、おまあないんやろうけど、まあ総合得点で、ぶっ倒したいと、ちょっとだけ、そんなでも遠慮したいけどね、はい、マジで、ぶっ倒しに行こうと思います。トライアンフってね、一応あの人数もすごい多くて、九州ではおそらく最も、人数がもう抱えてるマスターズチームで、ずっとその前のその福岡のマスターズでも総合優勝したし、で強いけどね、俺が自信持って、リクルートしたメンバーはめちゃめちゃ質が高いし、ちゃんと練習してるし、泳いでる、テクニックもあるし、仲間が集まるときはもう集まるような、もう本当にこうチームよね、もうチームとして活動してるし、ちょっとそろそろ、トライアンフさん九州最強から、降りてもらおうかね、うん、降りてもらいましょう。でトライアンフってさ、ちょっと俺どういう意味か分からんけど、トライアンフと言ったら俺はね、すごくプライド持ってかっこいいよね。なんでかったら、はい、武藤敬司の、入場テーマ曲だよね。で俺昔からね、わあかっこいいなって思った。でもさ、武藤敬司さん引退しちゃったね、引退しちゃった、うん、で、チームトライアンフ別に引退っていうわけじゃないけど、俺は時休めると競って、なんかせっかくのチームで行くわけやし、ね、ほらその得点、そういうチーム競技もちょっと楽しみたいね、うん、の方がだって燃えるやん、ライバル。なんか結局ね、もう何回も俺はこの言うけどね、タイム、二の次です。仲間と競う、仲間と喜びを分かち合う、
仲間と勝利を共にする、なんか小さいことでもいいやん、勝手にこっちで目標を決めてさ、やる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 、これが一番これは大人スポーツの、醍醐味やと思ってるしね。今回本当秘密兵器の、活躍、そしてリレーフルメンフルエントリー、これでなんかこれは順位が実は結構変わるんじゃないかなと少し思ってる。なんかこれ前のそのマスターズ何やったっけな、あのあれか、これ結局何番、3番だな、そうこう2番かな、そう団体でもさ、その男2人女2人でその総合取ったよ、3番ちゃんと賞状もらったよね。でそれ常盤に飾ってるんやけど、めっちゃやっぱ嬉しいよね。もう俺自分の順位よりチームの順位の方がはっきり言ってちょっと嬉しいよ。団体戦とかあったらいいな、あったらいいな、あったらいいな、まああってもなくても俺たちは全力でいきます。はい、俺はね復帰戦も、ある程度そこそこでは泳ぎたいし、ちょっとね逆に試したいね。もちろん痛みが一番怖いけど、もう痛み止めを飲んでいくし、今回やっぱナチュラルにな、キックが変わったと思うし、それで何秒出るかを、試したいね。熊本が終わったら5月の福岡、これは多分すぐ申し込みせんと、もしかしたらガッと終わるかもしれないし、試したいね。以上、ありがとうございます。バイバイ。